ちょっとな言葉ないな。まあ我々も今この速報で知ったという部分がありましたから、なんとか乗り越えてほしいなってね、春のね。そうですね。なんとか絶対こう戻ってきていただけると思っていたので、まだ志村さんに何もお礼も何もできていないので、ちょっと受け止め、うん、分かる分かる、うん、いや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 、分かるよ本当に。この今の速報で我々も本当に知ったんで、いやー五郎さん、いや残念ですね、はい、いや本当にそうですね、自分たちが気をつけることで自分を守るんじゃなくて、他の方を守るんだっていう意識を持たないと、収束しませんし、いや本当に志村さんは人に与えてきたことがたくさんあって、本当に最後の最後まで人にこうやっていろんな思いを与えてくださったなと思います。そうだね、この志村さんのことを絶対に心に留めなきゃいけないし、無駄にしちゃいけません、もう普通に感染症、いや本当にそうですね、私たちがハリセンボンがその本当に若手の時から、すごくこう見ていただいて、一緒にコント番組をやらせていただいたり、志村動物園でもすごくお世話になって、本当に上の方なのに、すごいこういつも楽しく私たちが何でも言いやすいような環境を作ってくださって、そばでお笑いを一緒にできたことは本当に私の人生にとってなんて幸せなことか、宝物かって思いますし、だから今本当に今こう出てますけど本当に信じられなくて、志村さんに返せてないことがいっぱいありすぎて、いや本当に気持ちは本当に察しますあるので、も本当に喋らせて申し訳ないね、皆さんそう思っている方多いと思います、はい。